お世話になっておりますマサルです。今回は和風をテーマに一緒に勉強していきます。今回学ぶ内容です。まず和風とは何か概要を勉強します。その後和風とファイアウォールの違いについて勉強して、最後に HTTPS 通信は注意が必要という話をして終わりにしたいと思います。それでは始めていきましょう。WAF は Web アプリケーションファイアウォールの略で、 Web アプリケーションの脆弱性を悪用した攻撃からウェブサイトを保護するセキュリティ対策のことを言います。今は何でも Web でできるようになっています。ウェブサイトを見て情報収集するだけではなく、 Web メールでメールをしたり、 SNS で交流したり、ネットショッピングをしたり、本当にいろんな状況で Web が利用されています。その分、ウェブサーバーは攻撃対象として狙われやすいサーバーになっています。そこでウェブサーバーに特化した防御を行う WAF を導入することで、ウェブサーバーのセキュリティ強度を高めることが求められています。前回はファイアウォールについて勉強しました。ここでは前回学んだファイアウォールと WAF の違いについて整理したいと思います。ファイアウォールは主に IP アドレスやポート番号の情報をもとに通信を監視して通信を制御しています。しかしウェブサーバーに対する攻撃は現在多様化しており、ファイアウォールの守備範囲である IP アドレスやポート番号の情報だけではウェブサーバーを守りきることが難しくなっています。そこで WAF を導入してアプリケーションレベルで通信を監視し通信を制御します。 WAF を導入することで SQL インジェクションやクロスサイトスクリプティングなどウェブアプリケーションの脆弱性を狙った攻撃を防御することができます。しかし WAF を使えば完全に防御できるかといえばそういうわけではありません。 WAF を使って検知できる攻撃は基地の攻撃パターンのものが多く、未知の攻撃は防ぐことが難しいとされています。つまり WAF だけでは攻撃を完全に防ぐことはできません。抜本的に攻撃を防ぐためにウェブサーバー内の脆弱性のあるソフトウェアのアップデートを行うなどして、ウェブアプリケーションの脆弱性をなくすことが大切です。あとは補足事項として、 WAF にはホワイトリスト方式とブラックリスト方式の2種類の方式があることも覚えておきましょう。ホワイトリスト方式は事前に登録した正常な通信と一致する通信のみを通過させる方式です。事前に登録した通信のみを通すので、もし追加で通信させたい場合はその都度ホワイトリストに加える必要があります。つまり運用コストは高くなってしまいます。ブラックリスト方式は攻撃とみられる不正な通信を登録して条件に一致する通信のみを遮断します。ブラックリスト方式の方が通信の自由度が高く、運用コストを小さくすることができるため、利用されているのはブラックリスト方式の方が多いです。とはいえブラックリスト方式よりもホワイトリスト方式の方がセキュリティ対策としては強度が強くなるため、 WAF を導入したい環境によって方式を使い分ける必要があります。WAF を導入したとしても HTTPS の通信は注意が必要です。通常 HTTPS の通信はクライアントとサーバー間で暗号通信をするため、 WAF では通信内容を見ることができません。 HTTPS の通信を WAF で監視したい場合は、通信内容を暗号化複合できるように SSL アクセラレーション機能を利用します。この機能を利用することによってクライアントとの暗号通信を WAF が引き受けるようになり、通信内容を複合して通信内容を監視することができるようになります。 HTTPS の通信は暗号化されているため、 WAF でその暗号通信を複合できるようにしてあげないと通信内容を監視することができませんという話でした。それでは今回も動画ご覧いただきありがとうございます。私はネットワークの基本を楽しく学べるオンラインコミュニティと Twitter を使った情報発信もしています。オンラインコミュニティはネットワークをメインで勉強していますが、セキュリティについて関心が高いメンバーもいて、セキュリティを勉強する機会も少しあります。無料お試し期間もありますので、ぜひ遊びに来てみてください。それではまた次回の動画でお会いしましょう。今回は WAF について勉強しました。 WAF は Web アプリケーションの脆弱性を悪用した攻撃からウェブサイトを保護するものでしたね。 WAF をどのように導入するのかも知っておきたいポイントです。大きくはオンプレミス型とクラウド型に分かれます。今はクラウド型の WAF の利用が増えてきていると言いますね。その理由は設定や運用が簡単にできるからです。専用機を導入するオンプレミス型の場合、導入するための費用が高額になります。クラウド型であれば月額数万円程度で利用することができます。さらに
クラウド型 WAF を利用するための設定も難しい技術は必要とせず、 DNS の設定でクラウド型 WAF を経由させることができます。クラウド型の WAF で不正な通信を防いで、問題ないと判断した通信のみをウェブサーバーに送り、安全性を高めることができます。試験においてもクラウド型 WAF の話題はよく見かけますので要チェックですね。それでは今回もご視聴ありがとうございました。